セスチテステムゆきみん、こんにちは、ゆきみんです。今日はポーランド人の方の暮らしについてお話ししたいと思います。私は今ポーランドで家を賃貸で借りてるわけじゃなくって、エアビーで地域ごとにいろんなお家にお世話になっている状態で、もちろん宿泊費が安いっていうのもあるんですけど、実際にポーランドの方がどんな風に毎日生活を送っているのかっていうことにもすごく興味があったので、そういうお家を借りるようにしています。あとは、友達のお家とかに遊びに行ったりとかしてるんですけど、その中で結構すごい違うなっていうのは多分日本との差というよりかはすごくいいな、自分もこれ取り入れたいなって思ったことがいっぱいあったので、今日はそのお話を皆さんにしたいと思います。はい、ということでまず1つ目はこちらです。こんな感じでね、本がとにかくたくさんあるんですよ、ポーランドのお家。しかもその本をリビングとか結構身近な場所に置いてあるんですよ。家族と暮らしてたとしても自分の部屋に自分の本は置いてっていうご家庭が多いと思うんですけど、今まで見てきた4つ5つのご家庭を見ていると、リビングにこんな大きな本棚がボーンって置いてあって、でそこにもう家族全員の本がザーッと入っているっていう感じです。今一緒に暮らしているホストの方はカップルで一緒に過ごされている方なので、そんなに本の量としては多くないんですけど、ご家族でね住んでいるお家とかに行くとすごいです。図書館かみたいな感じでね、すごいいっぱい本が置いてあって、ポーランドの方って結構勤勉な方が多いっていうのはすごくねよく言われていることだと思うんですけど、それってなんかこういうところから来るのかなっていうのはすごく思いました。あと私が見たのは本棚だけじゃなくってトイレとかキッチンとか隙間時間に読めるように至る所に本が置いてあるっていうのを見ました。本が身近にあるっていうのはすごいいいなって、よく読むんだろうなって思いました。あと本の話で言うと街に本屋さんが多いと思います。これは実際私が日本で暮らした大阪、東京の自分の、暮らしていた場所と比べてもとにかく本屋さんの数が多いなっていう風に感じます。あと本屋さんに行って思ったのは、結構お客さんがいるんですよね。最近は Kindle とか電子書籍とかもすごく一般的になってきてはいると思うんですけど、ポーランドの本屋さん結構ね書店に行くとお客さんがたくさんいるなっていう印象です。はい、2つ目は物の数が少ないです。これもどうなんだろう、私がエアビーを使って民泊を使っているから、そういうお客さんを呼ぶような家にはねあんまり物を置かないっていうのが普通なのかもしれないんですけど、でも、この間いた友達の家もそうだったし、とにかくね物が少ないです。今日本でもすごくミニマリストの考え方が浸透してきてると思うんですけど、この今いるお家をざっと見渡しても物が集結してるとこって多分ねここぐらいなんですよ。この本棚が一番物が多いなって思うぐらいで、あとはすごくねモデルルームみたい本当に入居前のモデルルームかっていうぐらい物が少ないです。でこの物が少ないっていうのは物をあんまり買わないとか意識的に物を少なくしてるっていう感じはあまりしなくて、そうというよりかはすごく一つ一つのものを大事に扱ってるなっていう感じがします。これまでお世話になったホストの方とか、私の友達とか様子を見ていると一つ一つのものをねちゃんと使った後に元の場所にきちんと戻したりとか、当たり前なんですけど、でもできないことって多いと思うんですよ。元に戻すだけじゃなくって扱い方が丁寧というかね、本一つ取ってもバッと取ってガーって読んでバッて直すっていうよりかはちゃんと一枚一枚大事にめくって読んで、あと閉じて元の場所に戻すみたいな。ソファーの上に置いてあるクッション一つ取っても毎日ちゃんとホコリを取って置き直したりとか、ご飯の後とか洗い物とか結構出ると思うんですけど、その洗い物とかももちろん置いたままにせずにしっかりきれいにその後すぐに洗って元の場所に戻しておしまいみたいな、当たり前のことなんですけど、でもそれをすごくね自然にやってらっしゃるなっていうふうに思います。整理整頓とかって
わざわざするものじゃないというか、整理整頓は当然でしょみたいな感じの空気感というかね、余計なものがなくてすごくすっきりしている空間です。はい。で3つ目、これはね私が多分一番びっくりしたことかもしれないんですけど、時間のメリハリのつけ方がすごいなと思います。これはねポーランド人の方の文化というよりかは、もしかしたら私がお世話になったホストの方の暮らし方がそうだったっていうのかもしれないんですけど、よくエアビー予約する時ってそのお家のハウスルールみたいなのが書いてあるんですね。そのお家に来たら、うちの人として一緒に過ごしてもいいけど、その代わりこのルールは守ってねみたいな感じで、ハウスルールっていうそういう項目があるんですよ。でその項目を見ると、例えば夜中騒がないでくださいとか、あとはパーティーは禁止ですとか、あとは犬猫を持ってこないでくださいっていうような記述があるんですけど、これまで私がお世話になったお家の中で夜の22時から朝の7時までは静かにしてくださいねっていう記述があったお家がありました。これもよくあるルールだと思います。何時から何時までは静かにしてくださいっていうのはねよく書かれているルールだと思うんですけど、そのルールの守り方が尋常じゃないっていうか、いや普通じゃない、なんか本当にしっかり守るんですよ。それまでは何してたとしても22時になるとパタッと静かになって、ベッドルームに入ってすごい静かになって、もういびきが聞こえてくるみたいな感じです。で朝の7時になると、私結構ね朝弱いのでもうちょっとゆっくり寝てたいなっていう感じではあったんですけど、朝の7時になると爆音でクイーンがかかるんですよみたいな。もう7時ちょうどになるとクイーンの音楽が爆音でかかって、それで私は目覚めるみたいな感じでした。でその後ホストの方はお仕事に行かれるんですけど、ポーランドはすごく定時退社ちゃんとしてるところが多いっていうことで、5時ちょっと過ぎぐらいにホストの方また戻ってきて、すごいそのサイクルが徹底してて、これは私自身すごく見習わないとなって思いました。4つ目なんですけど、4つ目はメインの仕事以外に自分の趣味だったりとか社会的な活動とか会社でのコミュニティと違ったコミュニティに属している方が多いなっていうのもまた驚きでした。これは日本でもやってる方はやってると思うんですけど、もうあんまりね仕事をしてる会社に行ってるからって会社の仕事がみたいな感じではなくて、もちろん5時になったら定時退社して、でその後違う課外活動に参加したりとか、ホストの方自身が開催者としてそういう取り組みをされてたりとか、ただ単に会社定時で終わった後に飲みに行ったりとか、ご飯食べに行ったりとか、買い物行ったりとか、そういうことじゃなくて、また新たなやるべきことを作ってるっていうのはすごくいいなと思ったんですよ。日本でも最近定時退社しましょうっていう流れがすごく強まってきてると思うんですけど、私はその定時退社を徹底すればするほど、その後の時間をどう使うかで差ができるというかね、同じ会社に勤めてる人の中でも知見とか考え方とか、分かりやすく言うと多分生活の質だと思うんですけど、その定時の後どういう風に時間を過ごすかですごく生活の質に差が出ると思います。いくら5時に会社が終わって早く帰れたからといって、その後もうただ単に寝てダラダラ過ごしてっていうだけだったら、それはそれですごく素敵な過ごし方だとは思うんですけど、でもそれ以外に自分が熱中できることっていうのがあれば、そこで熱中したこと、熱中しながら身につけた考え方とか知識とかをまた会社とか、仕事で活かしていくっていうようなサイクルができるのかなっていうふうにすごく思います。私が今までお世話になったホストの方はほぼ毎週ある場所を貸し切ってセミナーみたいなのを開催してたりとか、あとはまた別のホストの方なんですけど、毎週テーマを作って、そのテーマについて仲間同士で語り合うっていうようなサークルに参加してたりとか、またこれも別のホストの方なんですけど、会社が終わったらその後みんなでお散歩をするグループに参加してたりとか、仕事以外に自分が熱中できる何かっていうのを作っている方が多いなっていうふうに思いました。はい。で5つ目は
食事にすごく時間をかけるです。これは私自身がすごく反省していることなんですけど、私自分の実家ご飯の形式というかね、食事形式が大きな大皿にご飯を持っておかずを持って、でそれを家族4人、父親母親弟私の4人で一緒にこうバーッと食べるみたいな感じだったんですよ。結構そういう食事形式の方多いんじゃないかなと思います。アジアでは多いかな。日本もそうだし、あとは韓国とか中国でもそういう食事形式が結構一般的だと思うんですけど、私の食に対する欲がすごすぎるからなのかわかんないんですけど、なんか早く取らないとみたいな急いで食べる習慣が昔からすごく抜けなくって、とにかくね食べるのが自分すごい早いんですよ。あんまりね体にも良くない、消化にも良くないことなので、最近すごくねそのポーランドの方の食事を見ていて、直さないとなって思ってるんですけど、こっちで私がお世話になっている方たちの食事の風景を見ていると、本当に食べるのがゆっくりなんですよ。もちろん日本と違ってあんまり大皿では食べないですよね。大皿であったとしても、その大皿があってそれぞれのお皿があって、そこからちゃんと最初に1人分ずつよそって食べるっていう感じなんですけど、とにかくゆっくりです。一口一口がすごくゆっくりだし、あとナイフとフォークを使うっていうのもあるかもしれないですね。日本だと結構ね、牛丼とかなんとか丼とかだったら、私も結構やっちゃうんですけど、お箸でガーってかき込むみたいに食べちゃったりとか、そうじゃなくってちゃんとナイフとフォークでお肉とかじゃがいもとかちょっとずつ切ってちょっとずつ口に運ぶっていうような食べ方をされてます。そういうちょっと手間をかけるからゆっくり食べるっていうのもあるのかもしれないんですけど、あと私これすごい大きいなって思うのが、食事の時にテレビとか一切見ないんですよ。これはどうなのかな、ポーランドでは一般的なことなのかはちょっとわかんないんですけど、私は結構ねテレビは見ないんですけど YouTube 見ちゃいます。一人で食べる時ってちょっと寂しいじゃないですか。だから前にiPad 置いてYouTube 見ながらご飯食べちゃうんですよ。これはいつからかな、大学生で初めて一人暮らしを始めた時からずっとだと思います。もうずっとねYouTube 見ながら食べるっていうのが習慣になってて、私一人の時だけじゃなくて、結構日本にいる時は学生の時に付き合ってた恋人と一緒にご飯を食べるにしても、一緒に食べてるのに一緒に YouTube 見ながらご飯食べるみたいな、共通の話題じゃなくって、その YouTube を見ながら一緒に笑ったりとか、一緒に面白いなって言いながらご飯食べるみたいなことがすごく多かったんですよ。でもこっちでねポーランドでお世話になった方たちの食事風景はそうじゃなくって、本当に静かな空間の中でお互いに今日あったこととか、最近どうみたいなこととか、これからの予定のこととか、静かにだけどお互いに話を会話をね言葉を交わしながらお食事をするっていうような光景を目にしてっていうか、もうその場に私も一緒にいさせてもらってるわけなので、ちょっとねカルチャーショックというか、自分ダメだったなって思いました。はい。で6つ目は、これもちょっとねテレビとか YouTube の話になってくるんですけど、テレビとか YouTube をそんなに見てないんですよね皆さん。今までお世話になった方たちは、その会社が定時で終わって帰ってきてから結構時間あるわけじゃないですか。で、私結構時間がある時って何の気なしに YouTube をダラダラ流しちゃったりとかしがちなんですけど、今までお世話になったこっちのポーランドの方はすごくね時間をちゃんと決めて見てるような気がします。見てはいるんですよ。見てはいてすごい楽しそうに見てはいるんですけど、でも自分のお気に入りのチャンネルとかが多分あって、そのチャンネルの更新があったら見て、で見終わったらもう他の動画を見ずにパタッと YouTube 閉じちゃうみたいなそれがねすごいなと思いました。それ見終わった後はもう自分の勉強をしたりとか本を読んだりとか、そのご夫婦でお話しする時間にしたりとか、すごくね時間のけじめのつけ方がすごいなって思ったんですよ。なんていうかな、
暇な時間、自由に使える時間があるからといってこうむやみに知識を入れたりとか娯楽を求めないというか、だからそのね YouTube を見終わった後の皆さんの様子を見てると、もちろん本を読んだり勉強したりっていうのもあるんですけど、なんかそれ以外はね何もしないみたいな、何もせずにもうぼーっと何もせずに本当にぼーっとしてるとか、とあるご夫婦のお家ではもう夫婦でこう手をつないでじーっとこう肩にね、奥さんがこう肩にもたれかかってじーってしてるみたいな本当になんかそれがね結構、ドラマだけじゃないんだみたいなそういう光景ってなんか私からすると映画とかドラマだけの話だと思ってたんですけど、でもなんか普通なんだみたいな、そういうこうゆっくりと何もせずにじーっと過ごす時間みたいなのをすごく大事にしてるんだなっていう風に思ったので、それも私は自分自身結構反省したんですよ。私は結構そういうの何もない時間が苦手というか、何にもやる気が起きなかったとしてもなんか YouTube つけちゃったりとか、すごくねそういうことが多いので、何もしない時間を楽しむっていうのもいいなってすごく思いました。そういう意味で言うと、なんかこう食後のコーヒーの時間って日本でもねそういう食後のコーヒーの時間とかお茶の時間っていうのはあると思うんですけど、その時間が多いような気がする、多いというか、時間的にすごくその時間を長く取ってたりとか、あとは土曜日日曜日会社お仕事がない日はもう朝昼夕方夜みたいな感じでそのお茶の時間をすごく取って、その時間でお互いの会話を楽しんだりとか、あとお一人の方であってもこうじーっとお茶を飲みながらゆっくり考え事をしてるみたいな光景を見ることがあるので、まずはお茶入れてみようかな。はい、ということで今回は私がポーランドに来て思った暮らしの質についてお話ししました。これがポーランドの方の暮らしっていう風に一概にはもちろん言えないと思うんですけど、でも本当に見習いたいところもたくさんあるなと思います。皆さんももしご自身の生活暮らしの中でここにこだわってますっていうところがあったらコメント